はじめまして、カイドウ先生。僕が来た以上、フェアリーテイル計画に失敗はありえませんよ。私、花子泉杏って言います。私は久米川ボタンと申します。ルリ、ひばりが丘ルリ。響は誰とも慣れ合う気などない。エコだね、よろしく。相も変わらず世の中クソだな。完全自己中キャベツデカ足立徹。トガです。覚えてくれると嬉しいな。この社会が憎い。大義の前に犠牲になるか。はじめまして。私はただ一人のドラゴノイドにしてデストロイの2つ名を持つ魔王ミリムナームだぞ。上げていくか。愚かだね。やったー。私たちついてるね。大怪我がなくてよかったです。なんとかなったわね。勝利したのだな。今日はよく寝れそうだよ。努力とか愛とか希望、それに絆。まるで道徳の教科書みたいだね。ぐちゃぐちゃのボロボロにバイバイ。次は俺たちだ。ゴミならせめて巻き取る。はい、大丈夫です。異論があるなら言え。言ったら殺す。はじめまして。リムルテンペストの娘シンシアです。よし、お前はランだ。ランガクイーン・オブ・ナイトメアルミナス・バレンタイン。これに対し何を行うかもまた無垢の自由じゃ。精霊を出れさせるのが君の仕事じゃなかったのかな。
勝負の最中に水を差した。誰がちびっこだ。仕上げだ。なんだか引っかかる理解の仕方をされて複雑ですけど、でもまた異世界に呼び出されちゃうなんて。水を差した。条約？そんなものベルドラが消えた今撤廃してしまえばいいのだ。これが全力か。この程度の技でどうやって死ぬんだ。どうぞよろしくです。我が主、ご回復心よりお喜び申し上げます。もうよい。わらわのことはバレンタインと呼ぶがよい。銀ギラ一番星を俺は目指す。ない？成長していきたいと思います。面白そうじゃ。一体何のために。これが俺の武器、ダイレクトシュートだ。俺だってムカつきゃ熱くなる。円卓会議11ギルドの一つ、ログホライズンを率いるシロエと言います。こりゃしばらく残業だな。これが俺の武器、ダイレクトシュートだ。俺だってムカつきゃ熱くなる。わらわの出番じゃな。死をくれてやろう。スカーレット・レンジ。
味わえデスストーム。ラビディーノ。パパも一緒に。終わりだ。とっておきを見せてやる。これが竜の怒りだ。消し飛べドラゴンノバ。さあ絶望の時間だ。まとめて片付ける。行くぞ。我が槍術の真髄だ。パパの娘として当然です。この勝利を我が主に。本気を出すまでもないな。一番星だ。よかった。常在戦場。俺が世界一になるのを見届けろ。幸せにするというのじゃ。次回流浪人絶唱戦最終王札全滅させれば争いは終わる。よし、またまた一番星。青空がある限り風は時を運ぶよ。勇気がある限り夢は必ず